皆さんこんにちは。韓国人アーティストの DJ ソーダさんが大阪の音楽フェスで観客から胸などを触られたと訴えた事件で、加害者を名乗る男2人が21日顔出しで謝罪しました。今回は DJ ソーダさんをめぐる一連のトラブルと米飛行機でのトラブル、枕映像の流出についてご紹介いたします。DJ ソーダさんの胸を触ったとする男2人は、青汁王子こと実業家の三崎優太氏の YouTube 動画に出演、名前は公表されなかったものの、ブラックスーツに短髪、顔や体にモザイクなしで出演しました。三崎氏は2人の名前は個人情報で、かつ捜査当局が調べているとして非公表にしたと説明。ただ顔は本人たちの意向で露出することにしたと説明。男 A、B は共に固い表情で陳謝しました。 A は20歳、 B は大学生だと言います。動機について A は、テンションが上がっていた、ソーダのファンだった、今日は縁やみたいな感じ、若いノリでお酒をいっぱい行って飲んでしまって、その勢いで近づいてしまったと釈明。 B もお酒を結構飲んでしまって軽い気持ちでやってしまったとしました。 A はツイッターに僕とこの子の顔がいっぱいあって晒された、さすがにこれはまずいなと思って出頭してもどうしていいかわからない、勤務先の社長さんにお願いしてと語りました。三崎氏によれば、その社長が同氏に謝罪させたいと依頼したといいます。今後について B は、流れに身を任せようと思うと説明。三崎氏は、流れに身を任せるのは良くないでしょとぴしゃりといさめました。ただ同氏は、 A、 B は共に若いため言葉遣いが拙いところがあるとフォロー、自分の言葉で伝えたいと必死で喋っていると信じたいと語りました。 A は、この撮影が終わったら出頭しに行くと話しました。その言葉通り、二人は三崎氏に連れられ都内の警察署に出頭しました。三崎氏によれば、三崎氏は参考人として捜査協力、2人の身柄は拘束されず解放され、大阪の警察署に出頭すると聞いたと説明しました。一連の問題をめぐっては、音楽フェス主催会社が21日父兄に不同意わいせつと暴行の容疑で告発状を提出、受理されました。犯人はいずれも20代とみられる、氏名不詳の男2人と女1人の計3人としました。これを受けて三崎氏はこの日ツイッターに、数日前に DJ ソーダさんの事件の犯人の関係者から連絡がありました、犯人が世間の皆様に謝罪したいということでした、そこから犯人の男性2名と会って直接話を聞きましたと報告、謝罪の模様を配信すると予告していました。YouTube 配信でワンクッション置き、同情を買ったことで立件はされないだろうと見ているようですが、 DJ ソーダ側はなんと2000万円の賠償額を請求しようとしているといいます。これまでに触られたことはないと主張している DJ ソーダさん、しかし海外で胸が触られている映像は数多く出回っています。 DJ ソーダさんにははっきりとした反日感情があり、どんな格好をしてようが触るのは犯罪と訴えています。これは反論しようがないむき出しの正論ですが、まだ若い2人の男性の未来はどうなるのでしょうか。 DJ ソーダさんは以前にもアメリカン航空機にて嫌がらせを受けたと騒いでいたことがありました。 DJ ソーダさんによると、2022年4月25日ビジネスクラスでウェルカムドリンクを飲みながら出発を待っていたところ、突然現れたスタッフに荷物をまとめて飛行機を降りるように求められたといいます。理由は、 DJ ソーダさんの履いていたスウェットパンツにプリントされていた F ワード Fuck you が登場には不適切で攻撃的と受け止められたためでした。同氏の SNS によると、何ヶ月にもわたる北米ツアー中も同じスウェットパンツを履いて移動し、問題になったことは一度もなく、同期に登場した際も初めは全く問題視されていなかったといいます。
同志が結局スウェットパンツを脱いだところ、スタッフにもっと早く脱げただろうにと皮肉を言われたといいます。最終的にはスウェットパンツを裏返しで履き、1時間遅れで再び登場できたそう。しかし飛行機の出発も1時間遅れるという、一個人の問題としては大きすぎる事態になりました。同志はお怒りで、同社に対して不当な扱い、ハラスメント、嫌がらせを受けたと批判し、ボイコット宣言をしました。アメリカは日本のようにお客様は神様という風潮はありません。彼らは基本はフレンドリーですが、客側が反抗しようものなら時に強気かつドライな対応を見せます。日本と韓国でお姫様のように持ち上げられたことで感覚が麻痺してしまった結果、招いてしまった騒動だったようです。そんな DJ ソーダさんですが、到底お姫様とは思えない驚きの噂もあります。それは枕営業をしているというもの。日本で胸を触られたと騒いでいる同志ですが、その主張にはあれだけ胸を露出しているのもかかわらず、セックスシンボルとして見てほしくないというものが驚くべきことですがあります。しかし韓国ではセックスシンボルどころかセックスマシーンさながらの営業をかけているとの話です。実際東京モーションというアダルト動画サイトに DJ ソーダさんの枕営業の映像が投稿されています。韓国の大手芸能プロデューサーと在で抱き合い、熱い接吻を交わす同志の姿を現在も視聴することが可能です。動画は1分弱のものですが、全裸で男性の股間に腰をグラインドする同志の姿が収録されております。下に食わないことがあれば片っ端から裁判沙汰にする同志ですので、この動画について多くの記事では真偽は分からず信憑性に欠けるとしていますが、この動画に映し出されている女性はまがう方なき DJ ソーダその人であることが分かります。また韓国の芸能関係者によれば、枕営業の他に売春行為も行っているとのことで、その額は一番で900万ウォン、日本円で約100万円に及ぶそうです。2000万の請求で胸しか揉めなかった男性お二人に比べたらだいぶお値打ちですが、日本では服装だけでそういう女だと判断してほしくないという主張の DJ ソーダさんですが、結局本来はそういう女だったということになります。韓国では割と有名な話であり、親日家の韓国人の方は今回の日本での騒動に半ば呆れている様子だと言いますが、 DJ ソーダさんの突きつける2000万円という法外な請求は果たして受理されるのでしょうか。今後の報道を見守りたいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録、高評価の方もよろしくお願いします。それではまた。